日本は諸外国と比べて消費税が低いんじゃないかなって思ってます、はい、イギリスでは消費税 20% と高いんですけれども、はい、生活に不可欠な食料品であったり子どもの医療品などは課税されていません、うん、日本もそういった消費税のやり方ってあるんじゃないかなと思うんですけど、消費税の税率が日本は低いって言われますけども、それ以外の行政サービスやさまざまな、国民負担っていうのを入れた国民負担率でいうともう5割に近いところまで来てるんです。でイギリスは逆に言うと消費税 20% でも国民負担率はまだ 40% 台、アメリカなんか 30% 台ですよ。でこのように消費税だけ切り取って日本はまだまだ安いんだ低いんだって言われるの大きな間違いです。だから逆に今は減税が必要、一番すぐに効くのは消費税減税です。